例えばどんな理想を思いかける。魔法のペンももらったとしたら、僕はどんな世界を描くのかな。君ならどんな未来が欲しいのかな。世界一広い絵とか描き始めたけど、やっぱりやめたい。何気ない日常に花束を、何気ない景色に額縁を、題名のないこんなありふれた今日が僕たちが描いてきた生涯一の名作。